はいどうも、極みボガバドルムが実装した初日に討伐報告がボンボン来ていて、なんかこうちょっと複雑な気持ちになってます。森ちんです。さあ、モンスターハンターフロンティアなんですけども、今週もやってまいりました。今週のここということで、いろいろ見ていきましょう。はい、12月26日からになってますけれども、画面いっぱいに新情報ありますね。勝ち猫の報奨祭が今週始まりましたよ、だったりとか、まあ極みボガバドルムが実装したりだとか、歌姫守衛戦新設のイクサウタの章ね、迎撃戦の章が始まったりだとか、年末年始のログインプレゼントみたいのも来たりだとか、福袋というか福箱をね、ボックスくじの外装いっぱい出るやつが来たりだとか、ラビウスっていう防具がね新しく来たりだとかっていう、大体そんな感じとなっております。一つずつ見ていきましょう。はい、まずは不具合トラブルですけれども、祭りの思い出魂の草の5の受注条件に誤りがある問題ということで、これもね解決してるんですが、この祭りの思い出のクエストが勝ち組限定になっちゃってたみたいで、まあだから負け組のね、今回の赤組の人は受注できないようになっちゃってたんですが、まあ一応これね、受けられるようになったっていうことで、もう修正されました。そして毎年恒例の2018年の振り返りをお届け、年末ご挨拶編開発運営レポート動画版公開ということで、25日の火曜日にね、開発運営レポート動画版の動画が YouTube の公式チャンネルの方に投稿されました。ね、僕もまとめって言って動画出したんですけれども、ガラティーンとかフランシスカの転移化が発表されたりだとか、極みボガバドルムが明日来ますよって言って、25日に投稿されたんで26日に来ますよっていうね情報が出たりだとか、次のアップデート日は1月30日だよみたいな、そういうことを言っておりました。気になる方はぜひ見てみてください。そして新たに無双襲撃戦爆炎覚醒編を配信ということで、極みボガバドルムのクエが来ました。ラファン玉が手に入ります。僕も早速昨日撃退のクエスト行ったんですけれども、なかなか体力多めで火力も高くて大変だったんですが、まあ怪奇毒がまたかなり有効みたいなので、怪奇の装備とりあえず組んだので、それ使えばパーティーだったら討伐ワンチャン今週いけるんじゃないかってちょっと期待してるんですけれども、まあ生放送とかで頑張ってやってみようかなっていうふうに思います。で、今回からですね、過去に配信していたクエストのうち、戸籍に対応された同名の旧クエストは配信を中止いたしましたということで、ついに来てしまいました。極みオーガとか極みナルガとか、あの辺のクエスト全部戸籍に移動しちゃいましたよということで、なんでこんなことをしたんでしょうか、よくわからないんですけど、専用フィールドでやらせてあげればいいのにね。もう本当にこの辺の采配はよくわからないんですが、まあおとなしく要望を送ってね、改善されることを祈ろうかなと思います。で、今回の極みボガバドルムの無双をやることで手に入るラファンの性能がこちらですね。攻撃3、1000、2の弾がついに手に入ります。そしてね、獅子粉塵の強い弾がね、ようやく手に入るので、獅子粉塵を組み込んだ装備かなり組みやすくなるんじゃないかなと思います。一応このラファンはいつも通り GX 防具もあるんですが、まあ使う人はいないかなっていうふうに思います。で、今回のねラファンは解放権 C ももらえるみたいなので、まあ解放権 D5 枚集めて解放権 C を入手っていう風な、ちょっとめんどくさい流れになっちゃうんですけれども、まあ一応ねシンボルカラーに対応した外装権ももらえるみたいなので、欲しい方はぜひ頑張ってみてください。討伐の方ね、ライトボウガンのパーティーが一番楽に枯れてるっぽいんですが、潜入魂、毒の潜入魂ね、歌舞伎であるんですけど、あれでやってる方も結構いたので、なかなか攻略できる選択肢多いみたいなんでね、僕も頑張ってみようかななんていうふうに思います。そして第132回狩人祭の報奨祭が始まりました。今回の勝ち猫の挿入魂数はこちら、1億3276万1415魂ということで、 1.2 億魂無事達成いたしました。おめでとうございます。ありがとうございます。いやー、よかったよかった。火曜日の段階でね、 1.2 億魂達成してくれていたみたいなので、まあ本当無事行ってくれてよかったなっていう感じです。まあ一応こんな感じでね、報奨達成しましたよってことなんですが、見やすいのがこっちにありますので、今回の報奨祭の期間は2週間なのでね、もうこの報奨をバッチリ活用していきましょう。ハンターの素材獲得数2倍だとか、祭りポイント5倍、熱気4倍、 GRP GSRP 4倍、 G ゼニー4倍、両弾ポイント5倍、剥ぎ取り回数プラス2回、これもでかいですね。そしてイベントクエストが配信されてるんですけれども、一応こんな感じのラインナップになってるんですが、ちょっとね分かりにくいと思いますので、メモ帳にまとめました。こんな感じです。それぞれの草とか石から作れる武器とか防具とか、まあ装飾品とかのねラインナップこんな感じになってますので、これと照らし合わせて確認してみてあげてください。で、今回ですね、この炭と
雫と煙のこの魂の石がね一個ずつプレゼントされてるんですが、これでカリバ、カシウス、リンクスが一個ずつ作れるみたいなので、ぜひ活用してあげてください。そしてね、追記があるんですけれども、今回の勝ち猫の褒章祭ではですね、祭典の刻印、武器を作る時に必要な、まあ、紋章みたいなやつなんですけれども、これが入手できないということで武器は作れません。残念、嫌がらせですね。これは完全にね、武器の素材アズラクとかボーラーのね素材はくれるくせに刻印はくれないということで武器は作れません。もう一度言います、武器は作れません。さあ、そして歌姫守衛戦新設の第27回戦歌の章が来ていますけれども、こちら2週間の開催となっておりますので、今回はですね、歌向かいの調べが6から10にアップしておりますので、目いっぱい迎撃頑張ってしっかりと交換していきましょう。19万4000とかだったかな、確か調べ10個もらえるラインっていうのが確かそんぐらいだったと思いますので、ちょっと大変ではあるんですが、まあまあ頑張ってやっていきましょう。で、今回発動している記事はこんな感じです。結集のこれが攻撃力が上がるやつで、攻撃が回心率上がるやつで、歌守りの記事が1回死ねたりとか、まあそういう系のやつですね。こんな感じでしたと。で、迎撃戦のクエストのラインナップこんな感じなんですけれども、常時配信のやつはまあこれとして、で、日替わりクエスト、今回も挑戦はね1から4まであるんですが、まあ一応こんな感じで4日ずつになってるのかな、挑戦1、2、3、4は。で、続戦1とかなんかこの F 戦とかのやつ、これはね一応2回ぐらい、2日間ぐらい来てくれてるみたいなので、日にちは違うんですけど、で、来てくれるみたいなので、1回逃してもまあ一応なんとかなるっぽいです。ちゃんとは確認してないんで本当かどうか分かんないけど、確か続戦1、2箇所あった気がするので、はい、多分大丈夫だと思います。で、今回新しく作れる武器はハンマーとガンランス、後で性能をね確認しておこうと思いますけれども、それから歌向かいの調べの方で今回新しく歌読み解放権 D、 歌紡ぎ解放権 D が交換できるようになっております。カタンテ、リカンテ、メレンテ、ウタンテ、フランテ、歌読み、歌紡ぎが交換し終わってるなって思った人はこの解放権交換しても全然いいんじゃないかなって思います。そして今回新しく作れる祈り歌武器の性能がこちら、ガンランスが1161の黒炎、1200の通常型の空毛めっちゃ長いよっていう感じ、黒炎属性は竜と火のやつですね。で、それからハンマーが2600の黒炎、1600のリーチ長の空毛めっちゃ長いよっていう感じ、これもねすごく使いやすい武器かなと思いますので、作りたい方はぜひ作ってあげてください。そして今週も来ました、毎週武具入手イベント、今回は花王の兆し、忍び寄る不吉な気配ということで、これもね明日あたりに動画出そうかなと思うんですが、これはねまためんどくさいのが来ましたよ。はてなはてなの討伐とか言って、ね、でこれモンスターの討伐みたいな感じで書いてありますけれども、 G 級の緊急クエストなんですよね。これ緊急クエストが出ないと受けられないみたいなんで、だからまあいろいろクエスト受けて、で緊急クエストが出たらようやく挑めるっていう感じみたいなので、ちょっとめんどくさい。そしてさらにこのなんちゃらの希少ね、これ2つありますけれども、これがなんか5個ずつしか出ないみたいで、10個必要なんだけど4回やんなきゃいけないのかな。ちょっと詳しいこと分かんないんで明日ちゃんと調べようと思うんですが、なんか結構めんどくさいクエストになってるみたいです。で、今回のイベントで作れる武器の性能がこちらですね、未知との創造っていうねスラッシュアックスなんですけれども、攻撃力2727、火属性400、強撃瓶の先天強化で回心率 50%、 防御力マイナス200っていう感じの性能になっております。はっきり言いましょう、強くないです転移スキルも先天強化でそこまで強い転移スキルとは言えないし、攻撃力も抑えめだし、属性は低いし、強撃瓶ではあるけどやっぱりちょっと攻撃力が低すぎるので、これはね欲しい人だけでいいと思いますよ。ちょっとまあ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 最初は良かったんだけどね、毎週武具入手イベントね、どんどんなんか弱い武器ばっかりになってきちゃって、ちょっと勘弁してほしいですね。めんどくさいんだからね。めんどくさいならめんどくさいなりに強いのが手に入らないとちょっと割に合わないんでね、今後なんとか頑張ってほしいなっていうふうに思うんですが、まあ一応この武器はこういう性能でございます。そして年末年始も MHFZ を遊ぼうメゼポルタ芸春祭開催ということで、今年もやってまいりました芸春祭、今回はですね天守いっぱいナウっていうイベントが来たりだとか、秘伝大放出、これデイリーのやつなんですけども、それから2019仮初めということで、マグネットスパイクと資料笛が手に入れられるイベントも来たりだとか、いつも通りのお年玉ポルタチケット&カードプレゼント2019だったりとか、アイテム2019個取り放題っていうのが来ております。一つずつ確認していきます。まずは天守いっぱいナウなんですけれども、こちらね日替わりでいろんな天守
種のみんなで討伐だったりとか討伐報告、これね巡礼が確定で1個はもらえるっていうクエストなんですけれども、これが日替わりで来ております。昨日がエスピナス、今日がヒプノックみたいな感じでね来てるんですけれども、まあ欲しいやつがあったら、特にあれかな、天狼の青武器、あれで使いそうな、自分の好きな武器種で使いそうな発達部位とかはしっかりと集めといた方がいいかもしれないですね。だからまあ僕なんかはヒプノックとフルフルを特にやりたいななんていうふうに思うんですけれども、まあこれしっかりとその日忘れずに頑張ってやってあげてください。そして秘伝大放出ということで、ハンターライフ秘伝玉が実装してからね、デイリーのこれやってる人少ないかなとも思うんですが、今回魂3倍と13倍のクエストが来ておりますので、ただねこちら注意しなきゃいけないのが、いつものね10倍しかもらえないね、武器の銃とか魂のクエストも配信されているので、ちゃんと3倍って書いてあるやつに行ってあげてください。もうすでにね騙されたとか言ってね、この3倍じゃない方に行ってね、少なかったんだけどとか言ってた人いたんですけども、ちゃんとしっかりと確認してこの3倍のやつに行ってあげてください。そして2019仮染めということで、おめでたいマグネットスパイク&狩猟笛をゲットしよう。こちら大晦日から1月30日まで受けられるんですが、まあファンゴを倒して、でこれで生産素材手に入れて、でミドガロン倒して強化してっていう感じで、マグネットスパイクと笛が作れるっていうことでね、性能を確認していきましょう。はい、マグネットスパイクがこんな感じ。攻撃力2986、転生属性1200のスキル枠拡張、強いです。強い、これは作った方がいい。強い、びっくりしちゃった。毎週ブグ入手イベントがあんな不甲斐ない感じになってきてるから、こっちしょぼいんじゃねって思ったら、強いです。祭りのマグスパとかと同じようなぐらいの性能になってますんで、これはね持っといた方がいいですよ。転生ですごく使いやすいですしね、属性もね。でそして狩猟笛の方、キョロキョログークなんですけれども、こちら2704の光800の紫緑赤でスキル枠拡張ということで、まあスキル枠拡張なのは使いやすいかなとは思うんですが、まあ攻撃力がね、これと同じ攻撃力はバシム笛が2704っていうことで、まあそれと同等ぐらいの性能なのかな。前イベントで来てたマキマキラビーっていう無属性のスキル枠拡張の笛が2912だったので、それと比べるとちょっと低いかなっていう感じなので、まあねデザインはすごくいいかなと思いますので、作りたい方はぜひ作ってあげてください。そしてお年玉ポルタチケット&カードプレゼント2019ということで、最大1000万ゼニー相当のポルタチケット桜が当たるチャンスで、さらに G 級ハンターの方には最大1000万 G ゼニー相当のポルタカード桜が当たるダブルチャンスも。正直ね、転移武器が作りやすくなってからマジで金が溶けていくんで、1000万 G ゼニーごときじゃねっていう感じはするんですけども、まあ足しにはなるかなと思いますので、これしっかり受け取って補充しておきましょう。そしてアイテム合計2019個取り放題ということで、これもまあ去年と同じなのかな。ポルタモッチっていうアイテムが何なのか僕はもう忘れましたけれども、これが去年は218個だったのかな。で今年は219個、なんかもうちょっと目新しいものを入れてもいいんじゃないと思うんですが、まあでも普通に戦闘復帰玉200個とかうまいですし、他のアイテムとかもね全然あって困るもんじゃないので、でこれしっかりと受け取っておきましょう。そして今回年末年始ということで、メゼフェスが期間延長&チケット増量ということで、いつものチケット倍になっております。倍じゃ意味ねえだろっていうそこのあなた、僕もそう思いますよ。3倍じゃないと意味ないんじゃないかなって思ったけど、まあ一応こういう風にするみたいなので、はい了解ですって感じです。そして天狼防具の外装解放権が登場、主連動で己の限界に挑戦せよということで、ライオス、ボニト、メイリダ、ミニオム、ハリメノ、ワンス、レンカのね解放権がもらえるっていうことで、僕としてはボニトとかライオスとかめちゃめちゃ使ったんで、これ欲しい、交換しようと思います。ボニトとかメイリダの頭はなんかリボンとかでかなり可愛かったかなっていうふうに思いますので、欲しい方はぜひ交換してあげてください。そして今週のお得クエスト&ブースト情報を見ていきましょう。今週からこのページちょっと構成が変わってしまいましたので、まあとりあえず転移の調査依頼のクエストはガスラバズラとアノルパティスとエスピナスということで一周してきましたね。そしてこっちは来週からですね、ヒプノックと大名ザザミとフルフルの転移の調査依頼が来てくれるみたいです。メンテはないけどこうやって1週間ずつで切り替わるんですね。なるほどね。そしてフィーチャーベポンこちらとなっておりますのでご確認ください。ボガバドルムのソロ討伐狙う人はね、このマグネットスパイクとか潜流痕とかあたりがやりやすいみたいなので、この日狙えばいけるんじゃないかなっていうふうに思うんですけれども、そして一押し情報のところにいろいろ追いやられてしまったので、そっちも見ていこうと思います。はい、こちらなんですけれども、一押し情報ということで、多分ね毎週別に変わってなかったやつらがここに追いやられたんかなと思うんですけれども、だからまあ
今後はね、ここは別に見なくていいかなと思いますので、今まで通りお得なんちゃらうんたらのあっちのページを見ていこうと思います。で、決意のクエストはありますよ、コリニーのクエストもありますよ、ナルガとシャガルの占有防具強化計画もありますよ、逆襲ヒップ、逆襲ギザミ、逆襲強狼もありますよ、デイリーでね、テインヒップの顧問簡単に手に入るやつもありますよ、みたいな感じで書いてありますので、あとこれですね、ミラボレアスの極性の素材が手に入るクエストとかデイリーイベントとかもありますよっていう、毎週変わんなかったやつがこっちに追いやられたっていう感じですね。まあ忘れなければ1ヶ月に1回ぐらい見たいななんて思うんですけど、多分忘れると思います。そして N ポイントや秘伝玉をゲットしよう、迎えよう2019年豪華ログインプレゼントということで、最大で 5000N ポイントをはじめ便利なアイテムをプレゼント、秘伝玉を手に入れよう、名声コインで調合や交換権をゲット。この名声コインについては去年も確かもらったかなと思うんですが、7個で秘伝玉1個に交換することができるっていうアイテムとなっております。でね、こんな感じで受け取り期間あるんですが、12月26日から1月の3日まででこれがもらえると、で1月の1日から1月の3日まででここのアイテムがもらえる、ここが一番うまいですね。でそして1月3日から1月の9日まででこのアイテムがもらえるよということで、まあちょっとね、前後受け取れなくても最低でもこの1日から3日の間のはもらえた方がいいんじゃないかなっていうふうに思います。僕はこの N ポイントを使ってついにガラティーンを最終強化まで持っていこうと思います。配布の N ポイントだけで1万稼げましたね、すごいですね、最近よく配ってる証拠ですよ、本当ありがたいですね。そして2018年最後のプレミアムフライデーは拡大編、12月28日よりプレミアムコース無料開放ということで、12月28日金曜日の15時から1月3日木曜日の23時59分まで1週間ぐらいね開放してくれるみたいなので、まあラビーやったりだとかでランク上げたりだとか、報奨祭と被ってますのでね、かなりランク上げは楽になるんじゃないかなと思いますので、ぜひ皆様これ活用してあげてください。そして期間限定販売6名福箱ということで、福箱今年もやってまいりました。金ピカ小判 G30 枚で11回引けるっていうガチャなんですけれども、1年前ぐらいまでキットで販売していた防具たちの外装がいっぱい詰まっております。ダスクは欲しいなって思うんだけどね、いろいろ思い出深い外装あるんじゃないかなと思いますけれども、まあ欲しいものがある方はぜひ引いてあげるといいと思います。悲劇玉とかもついてきますので、まあ、ただボックスガチャだからね、一回出たらもう引き切るまで次のは出ないんでね、ちょっとあれなんですけれども、まあ強ラビーとか回りたくない人はこっち回すのもありかなっていうふうに思います。金で解決したい人はねこれできますので。そして公認ネットカフェ&Nコース2018から2019年末年始キャンペーンということで、今年もやってまいりました。24時間で 24,000N ポイントゲット、 N ポイント5倍、剥ぎ取り回数プラス1、勝ち猫と合わせてプラス3になりますね。でそれから GRPG デニー5倍になったりとか、パートには限定装備、このなんか8匹たやつですね、これがもらえたりだとかっていうことで、この年末年始で時間できた方はネカフェ行ってあげるのも全然いいかなと思います。そして金ピカ小判 G ステップアップくじにラビウスシリーズが新登場ということで、ラビウスなんですけれども、頭には1010、胴には超回避15ということで、16日までなんですが、これはね引いとかないとやばいかもしれない、僕は引こうと思います。でそれからロッカとザックがね1月9日まで来ていますので、一つずつ性能を見ていこうと思います。はい、まずラビウスなんですけれども、防具の見た目かっこいいよね、まずね、まずかっこいいよね、光り方とかすげえかっこいいなって思うし、まあなんか PSO2 にいそうだなとは思うけど、いやこれねすげえかっこいいと思いますよ。で性能がこちらなんですけれども、ついに来ましたね、攻撃後1010スキル枠拡張、頭やばいですね。ただおい腕利きどうした、おいどうした、ここがもうほんと天内とかさ、先天でもいいからさ、もうそういうのだったら本当にもうぶっ壊れだったんだけど、腕利きが今後ちょっとねこの部位の評価を下げちまう可能性はなきにしもあらずですが、まあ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 、まあ、それよりもあのこの超回避15の胸ですよ、僕はこっちの方がやべえなって思ってるんだけど、これの何がやばいって、これ入れるだけで超回避が発動して、さらにスキル枠拡張だからちゃんと枠の問題も解決してくれるっていうことで、完璧な防具ですね。剣士の人で、まあ双剣とかね、片手剣とかもそうだけどよく使ってる人だと、天雷発動時に回避距離が発動しちゃってなんかちょっと感覚が狂うみたいなあったかもしれないんですが、この超回避で回避を入れることによって常時回避距離アップ入るので、その違和感がなくなると思いますんでね、この超回避15の胸はやばいね、
めちゃんこやばいです。で地味にこの足の献身銃っていうのもやばいんだけど、なんでこっちの攻撃に赤いのがついてんだ。これ献身銃のここにつけるべきでしょ。これおすすめってついてんのに、多分これ間違ってるんだろうなと思うんですけど、この足の献身銃もすごく強いですね。アリシスだったかアリシアだったか忘れたけど、献身銃入った頭防具あったかなと思うんですが、頭はもうマジ強豪が多すぎるんで、特にあのフィンスとかいう化け物がいたりとかするんで、ちょっとね頭の献身銃ってのはインパクト薄かったかなと思うんですが、足の献身銃はとても素晴らしいなと思いますので、ガンナーの足の攻撃銃ってのもすごく強いなと思いますので、これ足もなやべえな、これな空撃か獅子粉塵が入ってくれてたらなお良かったんだけど、まあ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 普通にこれも強いと思いますので、ぜひ引いてみてあげてください。そしてロッカですけれども、ロッカはもう反射装備で、この胸がもう本当に役に立ちました。大好きです。抜脳刀はため威力スキル枠拡張で、この腕もすごく強いので、欲しい方はぜひ引いてあげてください。そして雑貨ですけれども、雑貨もねため威力私服要塞スキル枠拡張みたいな感じで、この足とかも普通に強いですし、胸のガード性能強化とかも強いかなと思いますので、こちらも引いてあげてください。そして先週から来ているもので、初心者&復帰ハンターに豪華特典プレゼント、年末年始ウェルカムバックキャンペーンということで、1月9日まで、お試し小判 G30 枚とか 1000N ポイントとか豪華特典もらえますので、初心者マークがついている方はぜひこちら受け取ってあげてください。そして先週から来ている毎週ブグ入手イベント、黒き太刀を携えし者ということで、こちら1月9日までなんですが、このクエストめちゃめちゃめんどくさいことになっておりますので、気をつけてください。このイベントをやることで手に入る武器がこちらなんですけれども、見た目がマジで最高にかっこいいです。攻撃力2596、リーチ長のスキル枠拡張で、回心率が 50% あります。で空毛が長いので普通に使いやすいかなと思うんですが、まあ、無属性で攻撃力が低めなので、回心率を補うのが大変だっていう方におすすめできる武器かなと。まああとはかっこいい武器なんで、これを単純に使いたいっていうのでね、使ってあげても全然いいかなと思いますので、作りたい方ぜひ作ってあげてください。そしてカニ道楽味のリクエスト瓶総額10万円相当プレゼント、こちらもまだやってますので、1月9日までなんでね、水木のシリーズクエストのねカニパのやつまだクリアしない方はぜひやってあげてください。そして定期メンテナンスなんですけれども、来週の1月2日水曜日はありません。そして1月9日の水曜日にいつも通り10時から16時まで実施ということで、運営さんもお正月休みますので、まあなんとか不具合がなければいいなって思うんですが、まあ一応こんな感じでメンテナンスは来週ありません。ということで大体こんな感じでございました。かなり長くなりましたけれども、まあ2週間分なんでね、さすがに長くなりますね。まあ無双の極みボガバドルムしっかりやって、ラファン集めまくって、迎撃戦やりまくって、調べ取って、ちゃんとログインのやつ受け取って、 N ポイントとか秘伝玉手に入れて、転移の素材とか集めてる時に緊急クエストが出たら、まあこの毎週ブグ入手イベントやったりとか、まあ武器の性能はちょっとあれなんですけどね、まあコレクションで集めるってのもいいかなっていうふうに思います。ということで大体今週はこんな感じで、ご視聴ありがとうございました。次の動画でまたお会いしましょう。グッドバイバイバイ。